皆さんこんにちは、ワンダリングリビッシュです。今回もすいません、お付き合いください。これが最後のチュートリアルになります。ベクトリア2チュートリアル上級編ですね。ここまでの初級、中級、上級の中でですね、学んだことを生かして、この次は本編をやっていきたいと思いますので、またね、皆さんお気づきの点とかアドバイスとか、こうやった方がいいよ、ああやった方がいいよとかあればですね、動画のコメント欄もしくはツイッターの方までお寄せいただければと思います。では早速見ていきましょう。陸軍と海軍ですね、上級編のチュートリアルです。まあ、この後やりたいゲームもね、結構三国志14とか出たりするので詰まってきている中ではあるんですけども、まあやっぱりビクトリア2は外せないでしょうというのもありますからね、しっかり勉強していきます。では早速見ていきます。まずベルギー軍の部隊の一つを選択してください。どれでもいいのかな？じゃあブリュッセルにいる軍を選択しましょう。軍勢とポップの関係、ビクトリア2でユニットを編成するときは、兵士となれるポップ、国民の一集団が必要になります。これ、初級か中級で、書いてありましたよね。なお、軍勢の各旅団にはポップのアイコンがあります。これはその旅団が兵士ポップで構成されていることを示しています。大半のユニットは兵士ポップで構成されていますが、総力戦で動員されたユニットを構成するのは兵士ポップではありません。まあ、動員ですからね。学徒動員じゃないですけど、まあ、そういった一般ピーポーが動員されると。ビクトリア2では、その兵士ポップっていうものがあって、まあ、志願兵というか、職業軍人というか、まあ、そういう中から兵士、が、動員されるんですが、まあ、総動員だとそういうわけにはいかないよということなんでしょう。ビクトリア2のポップと旅団の関係は極めてレアに。軍勢が損失を受けると、その損失は旅団を構成するポップにまで及びます。もしポップが反乱を起こしたら、そのポップが構成するユニットも反乱を起こします。国の大部分を動員し、怒号で死に追いやる場合には、このことを肝に銘じておきましょう。なるほど。武士。ユニットは戦うために陸軍なら消火器や缶詰といった物資、艦隊なら補装輸送船団の助けを必要とします。これらは政府が主導で買う必要があり、デフォルトでは自動で行われますが、手動で貿易画面にて行えます。うん、これデフォルトを自動にしておいた方がいい気はするんですけどね。なんか知らぬ知らぬうちに足りなくなっていて、損傷している消耗しているなんてことが、まあ、起きえそうな気はしますよね。物資バーにマウスを重ねると、その軍勢が必要とする物資をどれくらい得られるかがわかります。物資バー、物資バーはここかな。物資バーこっちですね。はい、続いて反乱。以前に述べたように、兵士ポップが反乱を起こした場合、そのポップ出身者によって編成された連隊も反乱する。もし連隊の人口アイコンの隣に反乱勢力アイコンが表示されている場合、それは連隊の出身ポップが反乱に参加していることを表しています。これは非常に危険な状態。このポップの状態や何がポップの関心事なのかをチェックする方法の一つは、ユニット画面のポップアイコンをクリックし、人口画面を開くことです。まあ、そのポップを構成する人たちがどういう思考で何に関心があってっていうところの確認が必要だということですね。じゃあ上級レベルの生産を進んでいきます。ビクトリア2では物品の生産を行うのは工場だけではありません。生産タブでは生産している全ての物品が見られます。物品の中には小さな職人アイコンが付随しているものがあります。これは職人が生産しているということです。職人は工場や RGO での仕事には従事しませんが、自ら物品を市場で仕入れて別の物品を生産、それを売ります。そして得た現金で新たな仕入れを行い、生活必需品を買います。ゲームが始まった段階では、二次製品の主な生産者は職人ですが、ゲームが進んでいくと新しい技術による生産性の高い工場にとって変わられます。まあ、結局これは、本当にリアルな現実世界を表しているものの、職人っていうのはね、結局、まあ、数は減っていってはいるものの、逆に希少価値が今あるんじゃないかなと思うんですけどね。収入と利益分配。職人と同じく工場と RGO も生産した物品を市場で売り、運営費を稼ぎます。販売で得た現金から仕入れ品の支払いを差し引いた金額が利益。で、利益は所有者や作業員に分配されますということですね。
所有者は貴族が所有し、工場は資本家が所有。RGO っていうのは、まあ、資源ですね。所有者がいることで、RGO や工場は生産をわずかながら上昇させ、その見返りに所有者は利益の大部分を手にする。こうして得た利益は、ステート内の所有者に均等に分配されます。なるほどね。まあ、僕もね、できればこの貴族だったり資本家だったり上流階級の人間になりたかったですけどね。このビクトリア2でも労働者、つまり僕のようなサラリーマンは最下級層に位置されてるんですけど、もうこっから這い上がるのは不可能ですからね。まあ、下級民らしく生きろと。まあ、このビクトリア2の中でも言われてるような感じがしてちょっと悲しいですけど。作業員、RGO の農民や労働者、工場の工員や事務員のことです。こうした作業員は自分たちが働く工場や RGO ごとに残った利益を得て必需品を買うのに使います。もう残った利益っていうのがね、もう残飯あさりのような書き方をされてて、クソって感じですけどね。生まれ変わったらちょっと、もうちょっとね、上流階級に生まれたいですけど。続いて、工場への補助金。赤字を出していても、事業を、操業を続け支えたい工場もあるでしょう。これは、助成金の話ですね。補助金が出ますよ、という話になっています。では、医療品工場の産業補助金をチェックボックスにチェックを入れて、この工場に補助金を出しましょう。これが医療品工場ですね。まあ、ここでは織物工場になってますが、同じ意味でしょう。ここにチェックを入れます。これで助成金が出るという話になりますね。続いて予算になります。政府支出官僚の生活。支出スライドの大半は国家の各種公務員の給与支払いを決めるもので、支出させた資金は対象となるポップ内で均等に分配されます。このポップは給与の多い少ないに関わらず仕事はします。しかし十分な給与を払わなければ転職を始めるだけでなく反乱を起こすことさえある。逆に給与をたくさん払えば官僚になるという国民が増えます。要するに兵士や官僚を増やしたいとき休むカテゴリーの支出を増やせばいいと。そういうことですね。まあ、例えば、聖職者を増やしたかったら教育費を増やせとかね、軍人を増やしたかったら軍事費を増やせとか、まあそういうことでしょう。教育予算は教育活動を担う聖職者に支払われます。彼らは国民に読み書きを教えるだけでなく政治のあり方も教えます。政治意識の抑制。聖職者がプロビンスにいると地元ポップの政治意識上昇率が抑えられます。これは下流階層により高い効果を発揮。なるほどね。聖職者か。正直ね、僕は宗教とか、まあ、そういうのね、信心深い方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、全く信じてないんで、ちょっと残念な感じがしますけど、僕はキリスト教系の大学出身なんですけど、キリスト教概論 1,2 っていう必修の授業があったんですけど、まあ、退屈でしたね。まあ、ただ、A で通過しました。キリスト教概論1も2も。続いて行政です。近代国家の運営を担う官僚の給与は、行政予算から支払われます。行政の効果は多方面にわたります。行政効率。国家行政効率は関税の徴収効率や社会改革の運営効果に影響します。行政効率を決めるのは技術レベルや官僚が人口に占める割合です。その社会改革案が可決されるたびに、行政効率を最大化するのに必要な官僚数は増えていきます。どれくらいの官僚が必要か、行政効率のほにゃららパーセントにマウスを重ねれば確認できます。ということですね。官僚を最大限活用するには、その快適な比率を維持することです。これをうまく維持決定できるかどうか、行政予算をどれだけ、うまくコントロールするかに課せられています。ということですね。ここですね、だから。今、国家行政効率は 14.1% です。というのが出ている。犯罪対策効果が 19.2%、最大が 39.5% なので、これを上げていけば、この効率が上がっていきますよと。まあ、おそらくそういうことなんだと思います。社会支出。これは社会保障費ですね。この資金は公務員に支払われるものではなく、改革の対象者に支払われます。まあ、失業手当だったり、年金だったりといったところの話になりますね。続いて黄金。希少金属は特殊な貿易品で世界市場で売られることなく、そのまま現金となって鉱山従業員とその鉱山を管理する国に分配されます。ゴールドはね、タイ人の女の子大好きっぽいですね。まあ、夜の女の子しか知らないので、タイの一般女子がそうなのかどうかはわからないです。では続いて借り入れ貸し付けの話に進んでいきましょう。政府は世界各国の銀行からいつでも借金できます。
金採掘が経済に貨幣を供給する唯一の方法だと言いましたが、資金を借りた時の収支についても説明します。ポップが収入を得ると、彼らはその一部を国立銀行に預けます。国はそうした貯金を各国の国立銀行から借り入れるのです。まずは自国の国立銀行からですが、その後は規模が大きい国から順番に借りていきます。借り入れ。借入金のタブには国のリストがあります。ここに表示されている国々から現在資金を借りているということです。利子を支払うか元本を返済すると、その資金は貸して出たポップに戻されます。なるほどね。まあ、これはね、金は絶対返さなきゃいけないですからね。利子を支払うことができないと支払い不履行とみなされます。そうなると貸し手である国は海軍力を行使し、あなたの国に自分たちの経済政策を押し付けたり、借金を支払わせます。まあ、金が返せないとそういう目に遭いますよね。では続いて技術に進みましょう。技術学派。一番上のオーバーにはいくつかの技術学派が表示されます。この国の技術界が追求したい技術の方向性を示しています。見ての通り、プロセイン軍産複合体が支配的で、軍事技術の研究にはボーナスが加算されますが、文化研究には加算されません。決断を通じて技術学派を研究、変更できますが、それにはまず国の方向性を変える必要があります。軍事支出が高いままだと、多くの聡明な若者は軍人になろうとする。では産業技術について確認をしていきましょう。工業タブをクリックです。産業技術。鉄道や鉱山、工場など自国の工業化が推し進めるものが産業技術です。なお、この産業の多くは全工場の生産性を改善するとか、生産に必要な仕入れ品を削減するとか、その効果が広範囲に及びます。産業っていうより工業だけどね、今見てるタブは。まあ同義で書かれているんでしょう。続いて文化タブです。自国の文化や哲学を発展させるのが文化技術です。国力集中や教育はこのカテゴリーに入ります。また、国威を増やすものや、将来の国威獲得や、一回きりの国威獲得を増殺させるものがあります。文化技術により、時代の先を行くのは極めて重要なこと。例えば、社会学を世界で初めて発見すると、大きな国威上昇がもたらされますかといって、後から追いかけるのが無意味というわけではありません。このタイプの発明を獲得した国が現れるたびに共有される国威ボーナスはわずかながら減ります。続いて商業タブです。銀行、経済理論。本位貨幣の導入などの技術分野を網羅するのが商業技術です。税収や行政を改善する必要があるなら、ここの技術を行っておくといいでしょう。続いて海軍。ここの技術を研究すれば、艦船をより大きく、早く、攻撃力を高めることができます。ということですね。そして、陸軍ですね。指揮統制率を上げたり、物資や攻撃力を、まあ、コントロール、まあ、抑制することができる、まあ、そういう研究項目になっていますね。これどれを優先したらいいのかっていうのもきっとね、セオリーとしてあると思うんですよね。まあ工業なのか商業なのかというふうに予想はしますが、かといって陸軍海軍をおろそかにしてるとね、後から戦争になって話にならないなんていうことにもなりかねないと思うので、まあ、どれが一番最初に着手すべき項目なのかっていうのは、ちょっとね、見ていく必要があるのかなとは思います。では、政治に移りましょう。多元主義。ここは自国民における改革の集団的要求を反映しています。この値が高くなれば、それだけ、改革を求める声は大きいということ。今 1% ですね。進歩的な国民が多ければ、研究ポイントの増加などプラスの効果があります。多元主義の値は時間とともに上昇していき、技術の進歩や発明によって増加率も上昇。ここをいかに上げるかっていうのも重要そうですよね。毎月 0.05。 続いて、湿地回復願望。特定の地域が外国の手に不当に支配されていると考える国民の怒りが湿地回復願望です。例えば中核となっている領土を失うと湿地回復願望が高まります。特定の技術や発明によっても上昇率が上がる。これはその領土を奪い返すが、時間が経って国民が忘れるまで止まりません。忘れるなんてこと多分ね、なかなかないと思うんですけどね。結局人間って自分がやられたことは絶対覚えてるんだけど、
自分がね、よくされたことはすぐ忘れちゃいますよね。悲しいから。続いて上院。ビクトリア2において新しい改革を制限する要因に上院があります。上院に占める政党の種類によって社会改革及び政治改革を行えるかどうかが決まります。政党ごとに改革に対する姿勢は異なっていて、ファシストなら自分たちが政権与党でない限り、どんな改革にも反対します。なんか、どっかの野党さんっぽいな、この感じね。左側を見れば現在のベルギー上院の改革に対する姿勢とどのイデオロギーがどれだけ議席を得ているかがわかりますということですね。今保守主義が、過半数を獲得していると。続いて自由主義反動主義ですね。上院の議席構成は上院の政治改革によって変わっていきます。こい上院ですね。これ与党のみ任命制、ステートにつき2票とかね、細かく設定されてますね。社会改革の支出、これさっきの社会保障と同じなのかな。国民を懐柔するために社会改革を制度化すると国民の生活は楽になりますが、その分費用もかかる。ばらまきだな。大半の社会改革は官僚を増やさねばなりませんが、二つだけ例外がある。なんだ？失業手当で年金だけは直接ポップに支払われると。なるほどね。まあ、僕は、失業したことは今までないんですけど、失業すると失業手当がもらえるっていう話ですよね、きっと。このあたりはね、ちょっとごめんなさい。完全に、ミカミックスのエリア、テリトリーかなとは思いますけど。じゃあ続いて人口に移りましょう。ポップが支持するイデオロギーや関心を持っている問題にはいろいろな種類がありますが、それらも時とともに変わります。現状、現在のポップの生活の充実度で、失業しているポップは失業手当の制度化を支持するという具合です。で、ポップタイプ。同じ状況でもポップの種類によって違う方針を支持します。兵士ならば公選主義になりやすく、資本家なら自由主義傾向という具合です。こうした要因は相乗的に作用し、時とともに各種の問題に対する人々の支持が上昇したり低下したりします。かなりの数のポップの思考がある方向へ変わり始めたら、彼の望みを、数え、生えるとか別の何かで、ごまかすとか、忠誠心の強い軍勢を編成するなどといった対応が必要になるかもしれません。各ポップの横にある円グラフにマウスを重ねると、彼らを支持するイデオロギーや関心を持つ問題がどう変化しているか、その原因も含めて確認可能。昇格と降格。これはどれくらいの多くの人が転職を選ぶかということです。かなりうまくいっている状況なら、彼は今の階層からそれより上の階層で職を見つけていきます。逆にうまくいっていない場合は、同じ階層かそれより下の階層で職を見つけようとします。まあ、上上という上昇志向は大事ですからね。で、行員は仕事がない。そう言ってるわけだな。徐々にがポップの変化のキーワードです。プレイヤーとしてある職業に従事する人を増やしたいなら、その職業を魅力的なものにしなければいけませんということですね。続いて移住。ビクトリア2の移住は昇格とシステム的に似ています。これは現在の状況に応じて徐々に変化していきます。徐々にというキーワードだね。移住には3つの種類があり、移住を後押しする原因はいくつかあります。要因ですね。国内移住、自国領内での移住、仕事があるところに移住、国外移住、他国に移り住みます。植民地移住、植民地からの移住や植民地への移住ですね。では貿易に進みましょう。工場や職人などビクトリア2に存在するすべてのものは自分で貿易するので、貿易における政府の責任は限定的ですと。海外領土への物資供給、海外プロビンスを効果的に利用するためには輸送船団で物資を送る必要があります。首都から陸続きでないプロビンスがあると輸送船団の必要性が高まる。必要とされる輸送船団を当てがえなければ、そうしたプロビンスの工場やアルジオの生産効率が低下。部隊への補給、缶詰や重機などを兵士たちに、まあ、輸送します。建設や編成、工場や軍勢などの建設や編成に物品が使われます。そうした物品はまず国家備蓄から引き抜かれ、国家備蓄にない場合には、政府の需要に追加されます。
工場、建設する資本家は自分たちで必要な部品を購入し、プレイヤーは自分で建てる工場の物品だけを供給すればいいです。これはだから、政府として工場を建てた場合には、その工場の管理は自分でやりましょうということですね。で、一方、資本家が勝手に作ったものに関しては基本介入しない。するとすれば助成金ぐらいだっていうことだと思います。国家備蓄、政府は国民が使う備品を備蓄することができます。備蓄しておく理由は、経済封鎖を受けても供給を維持するためです。続いて、政府の必要物と貿易のやり方。貿易を自動に設定している限り、政府の貿易命令と政府が必要としているものは完全にマッチ。新しく部隊を編成した時などは、部隊編成に必要な物品を買う貿易命令が出されるわけです。だからこれはね、自分たちであまり意識する必要はデフォルトではないということですね。で、政府の必要品列にて、物品の自動貿易についているチェックマークを外すと、自由に設定することができるということですね。市場。では最後に貿易と市場がどう機能しているかを、説明していきましょうと。国内市場。貿易の第一段階は国内市場で行われます。これは自国で同じ勢力圏内の国が共有する市場です。すべての買い手はまずこの国内市場で必要とされる物品を買い求めます。一方、世界市場への輸出は、国内市場で売れなかったものは世界市場へと輸出。この市場では、国威の高い国や、その国の市民が優先的に物品を買うことができます。ですから、販売量の少ない物品を買うときには国威を極めて重要になる。なるほど。弱肉強食。そういうことですね。では、上級レベルの外交です。列強。画面左上には8つの国が表示されています。これが列強。そのうちの1つが我々のプロセインです。列強にはメリットがあります。他国を自国の勢力圏に取り込むことができ、自国の少数民族の不満を抑えられ、植民地を建設可能。これ見るとこの時代の列強は、イギリス、ロシア、フランス、オーストリア、プロイセン、オスマン、スペイン、オランダ。まあ、オスマンもまあ、トルコ周辺なので、ほぼヨーロッパ、まあ、プラスロシアっていうところですかね。列強以外にも国の格付けがあります。準列強なら植民地を建設可能。非文明国はまず西洋化を選択しなければ工業化すらできないということか。じゃあ、列強化の条件ですね。列強であるかの判断基準は国威、工業力、軍事力の3つの総合スコア。見ての通り、プロイセンのスコアは高いので、それだけ優位に立ち付けるということです。でも、イギリス、フランスあたりは、ちょっと軍抜いてるよね。今はね、もう二大大国と言われているのはアメリカであり、中国でありというところですけど、フランスなんか本当に存在力がね、ちょっとフランスの方が見ていられたら大変申し訳ないんですけど、ちょっと存在感が薄れてきてますよね、今、フランスって。いわゆる G7 とか、そういう中でも、フランス、特に、ちょっとね、存在感が薄いかな。まあ、イギリスもちょっとその EU 離脱で悪目立ちしてる感は、個人的にはあるのかなと思いますが。さて、あなたが警告を受け取った後、地位の低下問題を修復するためには、すぐさま行動に移れば地位の低下の発生を阻止することができる。その破滅的事態の発生を避ける方法の一つはもちろん戦争。自国の威信を高めるための戦争でも、どこの他国の威信を失墜させるための戦争でも、どちらでもいいので、とにかく戦争をして、列強であり続けなければならないっていうね。なんかこれはもう戦い続けることで、なんとか国威を保つっていう、そういうことか。はい。では、宣戦布告してくださいということですね。フランスに対して宣戦を布告。ほい。戦争目的はなしだよね。でもこれ見るとね。開戦自由なし。この戦争目的を追加した場合、我々は以下のものを獲得できますって言ってもね、だって、ないからね、そうは言っても。開戦自由なしになってるけど、ちょっとこれは確認します。戦争を始めるための宣戦布告がクリックできないですが、まあ、これで宣戦布告をして先に進んでいくっていうことなんだと思います。ちょっとね、宣戦布告ができないので、一応ね、フランスをちゃんと選んで、宣戦布告ボタンを押しているんですが、正当な開戦自由なしで
他がちょっとね選択できないので戦争に進めないんですが、まあこんな感じになりますかね。これで一旦じゃあ上級編のチュートリアルを終わりにさせていただいてですね、この次からはしっかりと戦争をやっていきたいというふうに思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想やあとアドバイスですねいただければ嬉しいなと思います。それとチャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。